ったんだけど。マラソン？うん。俺こういうの。わあ！ボス来た？絶対ボスやん。あ、これ一面のボスやった？うん。サクッといったね。もうちょっと船やりたかった。やったわね、ワンダーボーイ。空から確認したわ。もう逃げ遅れた人はいなさそう。よかった。あ、コズメタサイティングだ。ヒーローたちも頑張ってくれたみたいね。どうした？ね、あ、ハデスがだってまだ。ボスまだか。今の中ボスか。うーわ、もうなんか渦巻いてるもん。ハデスだ。いや、クリアするまで眠れまてんじゃないですか。クリアするまで寝れまてんだったら多分3、40時間かかるんで。人間やめてるね。あの、今日は11時までで、大丈夫あの、縄文時代とかの話やで、それ。なんかこう。この音と、揺れ方って。ああ、さっきと同じだ。どうやらいつもとは違うみたいだ。まさかとは思うけど、お父さんたちが心配だ。え？ソラ、僕は先に行ってみるよ。無理はしないでいいからね。虫嫌いなの？僕に任せて。お父さん。食わんでいいよ。ああ、天界の王ゼウスだよ。実は神の子だった。天界の王がお父さん。それってヘラクレスも神様ってことだよな。そうなるよね。みんなも友達にいる神様。じゃあ任せちゃう？そうしちゃう？いや、13機関も来てるんだ。放っておけないよ。そうだね。そうだった。僕たちもヒーローだしね。あの時。そう、ソラはね、今、力を取り戻すためにこの。僕はオリンポスに来てるね。一心で駆け出していて、助けたい一心か。行こう。それ次第だね。この6が高いんか低いんかは。おお、てってるてってるてるてる。ジャッジメン。ペペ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 。ペペペペーペペーピン扉激アツ。すげえな、あ、見覚えある。私これ、ここが展開すごいところだね。あ、え、違う。うわうわうわ、なんか強そう。え、どうすんのこれ。めっちゃおるや。うわぁ、ちょじゃないけど、24時間本当に寝ずに配信したやつで、うん、結構個人的にはあの二人ぼっちらしさが詰まってるいい配信だったかなと。ルーキーが空の鍵で、そうダウンDK ドラクエ5、ドラクエ5切りつけてほしくない。欲しい。まあいろいろ終わったらやるよ。オリンポスのボス行こうか。怒った。キングダムハーツにこだわるの好きだからです。好きだから。隠れミッキーには多分含まれんと思う、グーフィーの盾は。それもう、もろバレミッキー。全然隠してねえしね、もう。そういう武器だからね。あ、これ一人一殺って認識でよろしい、これ。オリンポスボス来たよ。やっただよ。うわ、これ。誰から行く？ナイスー！マジー！死ぬかと思ったー！感じ弱者だよ。
5月から同居開始します。おー、1日、5日から同居開始。こんばんは。あとヤギさんがマーベル死ぬほど好きだから、彼女の誕生日に新作映画見に行きます。ヤギさん、メスよ、こんなんでいいか。いいよ、オッケー、こっちで終わり。わげー、危なかった。あー、危ねー。あー、一面のボスでこれかよ。もう今私やばいかもしれん。感覚的にもう今全然ラスボス一歩手前ぐらいって今。もう回復ないから今。そうね、ケアルが欲しい。ガリガリ生きとるやん、まだ。え、こいつも来るの。ヤンキー、ヤンキーおる。ヤンキー来たぞ、おい。ちょっと大丈夫、今度はヘラクレスも一緒だし。もう一人頼もしい人がいるぞ。誰誰？お父さん？パパ！ありがとう、息子よ。やったさて、父の技を言ってろ。カズチ？ちょっとください。うわぁ、逃げた逃げた。顔痛そう。おおおお、投げちゃうんだ。当てるんじゃないんだ。そうそう、ゼウス。あ、お疲れ様です。こんばんは。あ、お疲れ様です。イエーイ。18年だぞ。マジか。18年温めてゼウスのイカズチでワンパンか。もう諦めろって。何度やったってヘラクレスにはかなわないよ。冥界でおとなしくしててね。夜ご飯いつ食べよう。何か空いてる？ちょっと空いてる。食べてくる？ちょっとどっかいいタイミングで俺休憩もらおうかな。え、これハデス戦もある？かわいそうかわいそう。18人の計画、イカズチでワンパン。お帰りはあちら。おっと、忘れ物だよ。テーベの町を壊したお返しだ。あれは住人の分。覚えてるよ。少なくとも俺は覚えてるぞ。ダメガラ牛の皮に放り込んだ。すんよ。これでオリンポスクリアで、空も力を取り戻したのかな。いや、見つかんないんじゃなかった。で、次行くんじゃなかった。ああ、でも今 2.9 のまんまだったけど。そしたら本当に戻ってきちゃってよかったのか。生まれ故郷なんでしょう。お父さんもいたのに。お父さんとはいつでも会えるから。それより大切な人と離れ離れになるのはきっと虚しいことだから。いいこと言うよな、最後に。そう、最後にいいこと言うよ。あそこが僕の居場所だ。メグ、ヘラクレス。いい話。そうだ、空が聞きたいことの答え、途中だったな。ううん、いいんだ。きっと誰かに教わるようなことじゃない。ヘラクレスたちのことを見てて分かったよ。助けたい一心、それだけで十分だ。うん、やっぱりここに来てよかった。いいね。まあ、スクエアエニックスさんのね、失った以上の力を手に入れられるさ。その別のゲームの名言だよ。強くなってるかもな。助けることに理由はいるのかみたいな、そういうかっこいい名言があるんだけど、なんかそういうのに通ずるものがあったね。助けたい気持ち一心、それだけで十分だ。さあ、オリンパスクリア。
一面クリアだね。あ、探してる。本当に幼稚園が入ってる箱なんであるのか。黒い箱を探してる。黒コートのやつに担がれたんじゃ。口を動かさず手を動かすんだよ。予知書は必ず手に入れなければならない。手がかりのない私たちはどんな情報だろうと確かめる必要があるのさ。そんな数打ち当たるみたいなやり方で。お、なんだい、何かあったのかい。さあ見せてごらんよ。マレフィセント、これがハディスが言ってたパンドラの箱だろう。埋めておしまい。やっと見つけたのに。黒くない。パンドラの箱と黒い箱は別物。もうこの世界に用はない。行くよ。そんな感じよ。あ、シルバーグ、シグバールね。シグバール。鍵。第二ステージからアンさんに変わりますか。はい。あ、いや絶対闇の世界。うわ。ダークワールド。うわ。もうリク、もう、だいぶ、ねえ。ちょっとチェックでおしゃれだね。開始のチェックは出せよ。そしてこのミッキーもじゃん。ミッキーどこ、何部だけあれ、何部だけか、あれ7部6部なぜかな。 5.5 部、この世界に来たのは 5.5 部だけ開始チェック。プロブーツ、リクはあれから多くの世界を回り、多くの感情に触れ合ったんだ。ちょっと出せる。何でも経験をしてきたからね。あの最初にこの世界に来た時、ごいいけど私服ダサいやつ。仕方なかった。お祭りとかで、あっダサいよね。むしろ気持ちが高ぶってるように。返しのチェック。これはまだ俺の中に闇があってざわついているんじゃないかと思ったんだけど、それでもない気がする。ミッキーからアクアの話を聞いて気持ちがせいてしまったけど、それとも違うんだ。闇に負ける気がしない。前と違ってミッキーと一緒だからかな。うん、それはきっとリクが大切な人を守る強さを手に入れたってことじゃないかな。え、自分の感情より誰かを助けたい気持ちの方が前に来てる。不安や孤独を感じる隙がないほどにね。そうなんだ。大切な、かつて闇に落ちてからね、一回、うん、身に染みてわかるんだろうね。まだ小さかった頃の約束を思い出すよ。約束？ある人と交わした約束。秘密なんだ。大切な思い出なんだね。ああ、ミッキーもアクアとの思い出、この世界で何か手がかりは覚えてない？それが前に来た時とは様子が変わってるみたいなんだ。確かに俺が知ってる景色とも違うみたいだ。アクアとのつながりをたどれば再会できると思ってたんだけど、たどればたどるほどどんどん薄れていくんだ。つながり。ともかく行けるところまで行ってみよう。ああ、あ、懐かしい。ここは途絶えた。え、アクアは確かにここにいたはず。トイレ作るわ。うん、でもここでつながりが消えている。
ここには来たことがあるんだ。俺と空で。そうなの？俺と空はここから光の世界に戻った。もしかしたらアクアも戻ったんじゃないか。逆にここからさらに闇の深淵に向かってアクアのつながりが消えている。僕たちにはこれ以上の闇に潜る術がない。そんな。しまった。何？リク、油断しないで。闇の世界のハートレスはたとえシャドウでも強敵だ。わかった。お、アンサー。え、ミミズや。おー、デビルタワーズ。待って、あ、もうちょいで、あ、もうラスト切れちゃった。おた、うすー、やはいー、やばどうした？しまった。おお、リクー、飲まれるぞ。まずい、リクが。誰だ？助けないといけない人がいる。誰なの？大丈夫か、その闇の力での力借りて。あー、リク。大丈夫？力借りちゃったら。リク。リク。綺麗。毛穴まで。鬼ぞり。大丈夫かい？嬉しそう、ミッキー。ハードレスの群れは半分くらいは倒したけど、リクを吐き出した後またどこかに消えてしまったよ。そうか、ありがとう。不意をつかれたとはいえ油断しすぎた。ミッキーは大丈夫だった？うん、新たな衣のおかげでね。でもリクの方こそ。あ、あ、折れちゃった。うん、闇の世界に来てから強敵ばかりだったし、僕たちは今までギブレードの強化を全くしてこなかった。一旦リエンシット様のところに戻って立て直してこよう。新しい剣を。ほら、なんとな、アクアはさっきのような敵と一人で戦っているのかもしれない。アクアはね、俺が最初にこの世界に来た時の一人で全部背負ったもんね。不安や孤独と戦い続けてると思うんだ、うん、アクア、もう少しだけ待ってくれるかな。アクアは空に似てるよ。いやいや、心の強さがね。そうか、まあ空に似てるなら少しは安心かな。あいつならどんな深い闇に飲まれても負けない。またすぐに戻ってこよう。ああ、そうしよう。このキーブレードはもう使えない。だからここに残していく。この声はミヤの。もう一人の俺のために守る。え、あ、守るって読むんかな、わかんない。ミヤノさん。